ごいね。ほら、さっき言ったところ、人がゴマみたい。憧れの小町先生とデートしているなんて、少し前なら想像もできなかったけど。君の家は、これは現実で、僕は、この笑顔が他の人のものになるって考えただけで。見た目は東京ツリーの赤と白が好きだな。君は？好き、です。そう、やっぱりあの配色が。小町先生のことが好きです。年下で学生なんかじゃ頼りにならないかもしれないけど、小町先生のことを好きな気持ちは誰にも負けないつもりです。頼りにならないなんてことはないわ。え？学園でも、この景色の中に紛れても、きっと君は私を助けてくれる。私もね、少しずつ気になって、一緒にいるのが楽しくなってた。私も君のこと、好きになってた。先生、本当に僕なんかでいいんですか？それなら私だって、こんな年上の女なんかで、本当に大丈夫？後悔しない？もちろん。後悔なんてありえません。やっぱり君でよかった。よろしくお願いします。この日、この場所に僕は先生と登って、恋人と降りてきた。手をつなぐと恋人って感じがするね。はい。照れますね。そうね。ねえ、この後って時間あるのかな？デートの続き、行ってみたいところがあるんだけど。明日は休日ですし、遅くなっても大丈夫ですよ。本当？じゃあ、私の車で向かいましょう。すごい、綺麗ですね。君の口、開きっぱなしよ。君と二人で、今日ここに来られてよかったわ。小町先生。こういう時は、年上がリードしないとね。今日は、君の家に泊まっても、いいかしら。ここが、君が生活している部屋か。綺麗にしてるのね。今、紅茶入れますから、適当にくつろいでてくださいね。うん、ありがとう。小町先生、お待たせ、しました。なくて、その君の匂い嗅いでたの。ごめんなさい。かわいい。小町先生、僕は小町先生のことが大好きです。しちゃった。大好きな人と。好きです。日本に来て、あなたに出会って、好きなものが同じで、過ごした時間が楽しくて、私はあなたに。
恋をしてしまいました。あなたともっとお話ししたい、もっとデートもしたいです。どうか私とおつレイチェ。はい、僕も同じ気持ちだよ。女の子にここまで頑張らせてごめんね。関係を壊したくないから臆病になっていたけど、好きです。付き合ってください。はい、もちろんです。この日僕はロシアから来た留学生の恋人になった。レイチェと付き合ってからもう3ヶ月か。お互いコスプレ好きだし、この夏は何を着てもらおうかな。サボりはダメですよ。早く掃除してイチャイチャするんですから。はい、お先に失礼します。泳いでるレイチェ綺麗だな。私の水着姿興奮しますか？あ、ごめん、レイチェの水着姿見てたら。こんなにカチカチにしてしょうがない人です。気持ちいいですか？いいけど。あなたとお付き合いしてからたくさんエッチなこと教えてもらいます。Hey yo, I'm an ex-client, why you probably never see me? I push a Lamborghini, showed your magic like Houdini. My body fake like Genie, booty dreamy, waist is teeny. Yes, I told him to get tired, so he streamed me when he leave me. I go hard in the cunt, Riggy fire, scream to life. I'm a classy millionaire, bitches ain't got the cuts. C-O-U-T-H, cause you can't spell it, get out. If I call him, then he coming home, running Derek, get out. Bitches, my freaky didn't call me, cause I swear to bottom fat ass. Oh, you know that you my son, I should've spelled you as a fat ass. All these bitches rockin' just cause they...